ॐ सहना भवतु सहनो भुनक्तु सह वीर्यं करवावहै तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहै ॐ शान्ति शान्ति शान्तिः हरिः ॐ असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्युर्मामृतंगमय आविराभिर्मयेति रुद्राय ते दक्षिणमुखं तेन मां पाहि नित्यम्।神様。非実在から、非実在から、実在へ、実在へ、導いてください。導いてください。無知の暗闇から、無知の暗闇から、知識の光へ、知識の光へ、導いてください。導いてください。死から、死から、不死へ、不死へ、導いてください。導いてください。我々の中に、我々の中に、お入りください。お入りください。あなたの優しい顔で、あなたの優しい顔で、我々を、守ってください。守ってください。おー、シャンティ、シャンティ、シャンティ、ハリオン。ॐ शांति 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 हरि ओम।皆さんおはようございます。三田村さん。おはようございます。おはようございます。はい。どうでしたか、前の話の。はい。ジャッパーは、はい、霊的生活の超入門です。そうですね。はい、以上。これが皆さんのためにとても大事な、これ、助言ですね。はい。その後はもちろん実践です。メディジーですけれども、読まないといけないですね。勉強しないといけない。それも勉強しないといけない。スラームキシノにあるお客様、ね、スラームキシノに場所に来て頼みました。私にサマーディの経験を与えてください。わかる？サマーディの経験、スラムクリシュナいました。私は料理しました。あなた食べるだけ。それもしない。食べさせてください。それぐらい頼みです。わかる？私は料理しました。今、お客様の何が必要なんですか？それを食べるだけ。それもしたくない。それも食べさせてほしい。This is made easy. ね。例えば、さっき言いましたね。
これジャパは霊的な生活の超入門ですけれども、勉強しないとどうでしょうか。結果出ないです。でそこまでちょっと努力をしないといけないではないですか。でとってもとても怠け者の人もいます。それもしたくない。それが後でそのことを後で言います。OK、それからもう一つ何がありました？何がジャパンの結果は何ですか？それありましたね？ね、その話？はい。例えば何でしたか？ジャパンの結果、良い結果は何でしょうか？いろいろ。覚えてますか？はい。例えばどうぞ言ってください。神様と神様の名前は同じなので、うんうん、否定的な考えが肯定的になる、うんうん、それと同時に予防、否定的な考えが出ないようになります。そうですね、うん、で心が一つ出ますと抵抗します。もう一つは出ない、ずっとやりますと出ないです。うん、それです、ね、それから、はい、それから心がサットワになっていきます。そうですね、はい、今トモスとロジャス的ですから、それサットワに変化しますですね、うん、それから何ですか？それから潜在意識、サムスカーラの中にある汚れをきれいにしてくれます。そうですね、それがとても難しい、みんなこれ霊的な人、駆動者の大きな一つが困ってます。どのようにこれ自分の潜在意識をクリーニングします。ですね、向こう足から、あ、前世からいろいろ損失からですね、これ今持ってますから、それはどのようにクリーニングします。あ、そうしないと本当は神様悟るが、真理を悟るが難しいだけではなく、本当の幸せも難しい。なぜ時々それを現れますからね。否定的な損失感。そうしますと、幸せ、安定して幸せできなくなりませんか。ね。で、それのために、それも必要です。OK、それで。神様への愛が増えます。そうですね。それから。神様と私がつながっている、神様と一緒にいるということがわかります。守ってます。うん、神様は守っている、はい、ね、そのピリンが出ます、はい、私は寂しくない、私一人ではない、いつも私の右スラームクシノ、左ホリマダ、前スラームクシノ、後ろホリマダ、その感じでイメージが出ます。わかりますか皆さん。 そのイメージを作って今あちこち動いてください。何が言いました？繰り返してください、三田村さん。はい、神様、否定的な考えが肯定的になります。な、先のイメージ。さっきのイメージ、神様と私がつながっているので、寂しくない、私と神様とがいつも一緒にいます。だから寂しくない。例えば、スラームクリシナ言ってますね。スラーム、あ、はいはい。何？私といつも一緒にスリラーマクリシナとホーリーマザーとがいつも一緒にいます。うん、右左のこと言いますか？右に左、前、後ろ、その詳しいイメージしないといけないんですね。ああ、オッケーオッケーオッケー。前、後ろ、右にも左にも神様が一緒に。違う。もう一度言ってください。もう一回言います。イメージのために、イメージが大事ですから。ね、想像はね、我々いつも想像のプレーンで住んでてますね。で、肯定的な想像と否定的な想像、世俗的な想像か、霊的な想像、これが大事です。で今、霊的な想像、肯定的な想像のことを言っています。例えば、
私の右はスラームクリシュナ、左はホリーマダル。前はスラームクリシュナ、後ろはホリーマダル。例えば、右はイエス様、左はマダルメリ。前はイエス、後ろはマダルメリ。例えば、キリスト教のディボートのために。その感じでイメージしますと、その紙、その感じイメージを作って歩きますと、本当はその時私は寂しくない。うちにいる時も同じでしょ。例えば一人で住んでている人結構いませんか。いますですね。その時大きな人と時々突然、例えばいろいろ芸人で家族から離れて、例えば、ね、結婚してない、そのいろいろ味は独身、女性男子に言います。その時突然寂しいその考えが出ます。ですからそのイメージの実践が大事です。で実践出ます、寂しいの考え出ますから、すぐ反対する、プロティポクショバーバーです、ね。何がプロティポクショバーバー違う。私は寂しく、どうして寂しいその考え出てますか。私は一人ではないですよ。絶対私の先いますね。スラームクリシュナとホリーマダル、いつも私の周りにいます。写真だけではなく。我々はいつも写真で、写真が我々の想像を作るのために写真を助けます。そうしないと写真がありますと飾りみたいではないですか。It is last just like a decoration. 私は自分の人生の関係はないと、タクルの写真ありますけれども飾りみたいです。と私がちょっと思い出しますね。スラームクリシュナ何を言ってました。で私の写真、ね、未来に皆さんのうちに皆さんは礼拝します。ありましたね。私のこの写真ですね。サマーディの写真。とベンゴル語の映画、ね、映画、ベンゴルです。映画、私は昔の映画。でその映画の時、例えば、あるシーン出ますね、映画のあるシーン。その時、みんなステージセッティング必要ですね。例えば、ヘロはある部屋にいます。ね、ヒロの部屋。それのために、部屋の何がいろいろセッティング必要でしょ。例えば、ベッド、例えば、スクエア、例えば、イシュー。ありますね。そのステージセッティング。ステージセッティング、皆さん、理解わかりますか。ステージセッティング。映画の写真撮る前、それをセッティングしないといけないですね。それのために、私ちょっと見たことあるのは、昔のベンゴルの映画のこの部屋のセッティングのためにスラームクリシュナの写真一つも結構ヨガに出てます。と本当はわかりますね。これはデコレーションみたいです。なぜなら普通の人皆さんスラームクリシュナとても尊敬してますから、そのベンゴルの映画ですから、その時ステージセッティングの部屋のね、イメージのためにスラームクリシュナの写真も必要です。その感じでスラームクリシュナの写真を飾っています。と我々私言うことわかりますか？その、ね、映画のディレクターの、ね、ステージセッティングのためにスラームクリシュナの一つの写真は飾りみたいです。なので皆さんね、スラームクリシュナを礼拝してますから、そのイメージ作るために、そのステージセッティングの一つ、デコレーションはラマクリシュナの写真置いてます。信者は違うではないですか。我々はフィルム、シネマのディレクターではないですね。我々は自分の人生のためにそれが大事です。ですね。そのがとてもそのことを、いつも神様の名前を唱えますと、そのイメージ出ます。私は寂しくない。いつも神様は周りにいますだけではなく守っています。それのホリマダルの何が引用しましたな ?My son,
My child, always remember that if none else is there, I am your mother, I am with you. あなたね、質問を思い出してください。誰でもいなくても私はいます。ありませんね、ホリマダンの教え、ね、中に。それが、そのスクールのイメージを作るために、それを考えるために、ジョパオはとても助けます。神様の名前を繰り返し繰り返しますと、そのイメージを作るために結構助けます。OK、次。次は、瞑想の時に集中がしやすくなります。とてもとても大事です。なぜなら、さっき言いましたね、我々普通のなぜなら、ネイスを実践する人にいつもこの、何か、ちょっと困ってます。集中して瞑想できない、集中して瞑想できない。ありませんか？瞑想する人。それの大きな原因は、さっき言いました、ね、2時、4時間ので1日ですね。でほとんど、あるとき寝てます。あるとき接続的な話、あ、普通の仕事しますから、神様と自分の関係は全然ないです。つながっていないです。ですけれども、我々希望は、30分のとき、瞑想のとき、主張して神様のことを考えます。無理です。できないです。自然で他の考え、絶対出ます。絶対出ます。それのために、何回も何回も前ね、朝から夜まで、何回も何回も何回も神様のことを考える、神様に祈り、神様の名前を唱える、ですね。そのやり方で続けますと、朝から夜まで、瞑想の時、神様のイメージは出ます。瞑想はできます。よく瞑想出ますと、で、他の時の神様のことをもっと思い出すは楽になります。これ、互い的です。ミューチュアルです。わかりますか？ミューチュアル。瞑想よくできますと、他の時の神様のことを思い出すのは楽になります。ある他の時間、神様のことを思い出しますと、瞑想は楽になります。深くなります。そして、とてもとてもインポータント。これが大事ですね。駆動者のために、このポイント。それから、今日の話はもちろんありましたけれども、で、毎日何回も何回もどのように思い出します。それのもう一つポイントは、ちょっと何か、ジョパムの結果について言った方がいい、セッションした方がいい。それの前、皆さんのちょっと混乱出るかもしれないね。それ、私ちょっと説明してます、してほしい。で、その話聞きますと、時々もちろん、この人から私は引用してますけれども、ほとんどバガヴァッド・ギーターの勉強みたいですね、この話。ですけれども、我々は何が、本当は、どこからその説明が始めました？例えば、ウポニシャドの勉強の準備。覚えてますね。それから、実在と非実在は識別する。ニッティア、アニッティア、ボスト・ビベーカ。イハ、アムトラ、ファロ、ボーガ、ビラーガ。例えば、いろいろ、例えば、欲望を出ます。それ欲望を出ますと、仕事、それを満足するために仕事します。その結果は、我々の結果を経験したい。でそれも、例えば、これ、生きている間、また、体がなくなった後、ね、いろいろ楽しみの、ね、の、これ、欲望、ね。それも、何か放棄しないといけないね。イハムトラ・ファロボーガ・ビラーガ、放棄。それから、もう一つありました、シャマ・ダマ。これ6、6つの実践、6つですね。6。そう、6つの実践が必要です。それの中に、シャマ・ダマなどあります。シャマとダマ。
これ感覚の何ですか？感覚の抑制と心のコントロール。ね、シャマは心のコントロール。ドマは感覚のコントロール。それにか、それの関係で我々いつもいっぱいいっぱい話し合います。わかりますね？それのためにタポスや苦行のこと、全部同じよ。シャマとドマ。目的は心のコントロール。感覚のコントロール。そうしないと、これ、ベーダントのウポニシャット、例えば、ブラマンの悟るはできないんです。それの準備です。それの関係で私はタポスヤとタポスヤに関係で何かスワッダーを勉強。勉強の関係で、バゴバッドギターの中にバゴバッドギター何や何を教えてます。その関係で我々の霊的な生活の大きな障害はカーマとクロダ。わかりますね。とカーマはクロダ。それ本当は源はカーマです。それはどのようにそれをその問題を解決します。それのポイントです。その関係で我々はさっき言いましたウポニシャドの本当ベダントの助言は何ですか？アートマンは体、感覚、心、知性、自我よりちょっと偉大な とそれから違う。そのあれあれですね、そのことを考えて、賢い、それ知性で、それいたずらっ子、知性と心をコントロールする。それがベダントの方法です。ね、ウポニシャドの方法ですね。アートマンですね。アートマンの私はアートマンです。それ体、感覚、心、知性より私は偉大なものですとだけでは違うんです。そのことを理解して、で、それからそれをカーマとクロダをコントロールする。ですけれども、我々はそれ一つ方法ありますけれども、そんなに簡単ではないですね。その方法ですね。それのために我々は別の方法が何があります。それを我々は説明しています。大事なポイントです。ね、本当、ウポニシャドの中に、ウポニシャドの話の時、どうしてその話出てます？なぜなら、それを我々は実践のために大事です。カーマとコードをコントロールしないと、ウポニシャドの勉強の準備はできないですから。とそれのために一つ方法だけではなく、他の方法が何があります。それはポイントです。それについて我々は勉強している。ジャポンのことが出てます。わかりました？皆さん。それで、ジャパンのこと、ウポニシャドの中にあまりないです。それのために後で、だってヒンズー教のですね、これ、歴史的なことを考えますと、プラーノとトントロですね。プラーノとトントロは、もうまた出てますね。霊的な実践。ベダントもちろん昔ありましたけれども、またプラーノ、トントロのいろいろ霊的な実践の助言もありました。それの中に一つはジョポです。わかりますか皆さん？プラーノともう一つはトントロ。それの二つの中に、神例えばプラーノ、例えばジョジーシーですね。ラマーヤノとマハーバラト。その時、ラーム神様の名前唱える。何回も何回も唱える。その話出てます。クリシナの例えば、モハブル、クリシナの名前何回も唱える。トントロ、シーバーの名前何回も唱える。カーリ、カーリの名前何回も唱える。そのアイディアは出てます。その関係で我々は何がいろいろしてね、我々説明しています。皆さん分かりますか？ね、ウポニシャドの勉強と今の現在の話の何が関係？はっきり分かりました？そうしないとどうしてモハラジはウポニシャドからで何が関係あります？時々こんなのありますから私は説明します。それが原因です。その原因で私は説明しています。でそれのために我々はプラーノとトントロといろいろ聖典から何がアイディアあります、ね、それを自分の私は勉強して皆さんにシェアしました。ね、どうしてジョポが必要です、ね、ともう一つ何ですか？これ、ジョポンの良い結果は何でしょうか？
バゴバッドギターの中に、皆さん、ちょっと見てください。バゴバッドギター。あチャプター8、8章見てください。8章。8章の5、6、7節。8章、バゴバッドギター。8章。5、6、7。チャプター8。はい、106ページです。あ、じゃあ。それで5、6、7。それ、バゴバッドギターから我々は引用しています。バゴバッドギターのベダントの一つの 本ですね。バゴバッドギターもベダントの一つ、リテレチャー、ベダントリテレチャーがバゴバッドギターも入っています。ウポニシャだけではなく、ウポニシャ、ブラマン・シュトラ、バゴバッドギターもベダントの一つは本ですね。それで私はもちろん関係あります。ウポニシャの勉強も。OK。それから、OK。どうぞ皆さん見てください。5、6、7。オントカーレ、チャマーメーバ、スマランムクトワ、カレーバラム、ヤプラヤティ、サマダバーバン、ヤティ、ナスティアトラ、サンシャヤハ。アケミさん、どうぞ読んでください。はい。死の時が来て、肉体を離れる際に、私を思う人は、誰でもまっすぐに私のもとへとやってくる。これは疑いのない事実である。OK。次、ヤンヤンバーピースマラナバーバン、ジャジャタンテカレーバラン、トングタミーボイティコンテヤ、サダタダバーバービタハ。どうぞ。誰であろうと、肉体を離れるときに、心で思ったもののところへ必ず行く。クンティーヒの息子、アルジュナよ。なぜなら、死ぬ瞬間に思ったことはいつまでも記憶されるからだ。うん。レイ、皆さん知ってますか？それのレイ。Anyone? バラタ、バラタ、ジャラバラタの例何がありますか？バラタは何ですか？これ、釘をのために、タパスチャのために、森に入って、その時は何がある？これ、シカ、ディアルの子供。ね、面倒見てました。ですけど、だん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 、なぜその鹿の子供のお母さん亡くなりましたから、そのバラトはそれをいつも何が、招待してました。これ、招待何が、これ、これ、面倒見てました。それから、で、とても執着になりましたね、そのペット。で、それで、皆さん知ってますね。これ、来世に、バラトは何の命に、何の命に生まれた？鹿になりました。鹿になりました。で、同じことでしょ？ヨンヨンバーピー、スマラのバーバン、もう一回言って読んでください。はい。誰であろうと、肉体を離れるときに、心で思ったもののところへ必ず行く。クンティーヒの息子、アルジュナよ。なぜなら、死ぬ瞬間に思ったことはいつまでも記憶されるからだ。それで、みんなではない。結構ペットも結構人気ですね、ペット。それがいいですけれどもね、それで、
もちろんサポートしてます。それありますけれども、ちょっと気をつけた方がいいんですね。それなのでその話もありますから。で、次は何ですか？タスマーサルベーション、今助言。シュキシュナの助言。タスマーサルベーション、カーレーション、マーマヌスマラユッダチャ、マイヤルピトマノブディル、マーメブシャッサ、サンチャ。どうぞ。はい。ゆえに、君はいつも私のことを思いながら戦いなさい。うん、心も頭も私にしっかと結びつけておきさえすれば、君は疑いなく私のもとへと到達する。うん、と皆さん、どうして引用しました？原因わかりました？ジャポンの関係でどうして引用しました？三田村さん、わかりました？その引用、はい、説の引用と、ジャポンの何が関係あります？私に、うん、私のことを思いながら、私のことと結びついて、これは全部ジャパを唱えると、そういうふうになりますから、ということです。うん、で、いうことを今ちょっと想像しましょうね。もちろん我々みんな生きていますから、死ぬ前の経験なんですか分かりません。ただしですけれども、大変病気の経験がある人、方はいないですか？例えば、その病気の結果で死ぬの可能性もありました。その経験ありますか皆さんの中に。ありますか？誰でもその経験がない？とても大変病気がありました。それのため、例えば死ぬの可能性もあります。その経験、誰でも経験は ないですか？とても普通で、とても何が特殊な、時々ありますでしょ。大変病気で死ぬの可能性もあります。ですけれども、治療でだんだん良くなりました。その経験、皆さんの中に誰でも ないですか？え ?OK。ですけれども、特別ではない、あります。ね、時々いろいろ病気の結果で、例えば入院しました。入院して、お医者さん、ちょっとはっきり最初から分からない。治ります、治らない。その時、死ぬ恐怖出るの経験ね、死ぬ恐怖の経験がある人は絶対言います。絶対言います。で、もしあったら、ちょっと今想像してください。その状態。と普通ですね、どうでしょうか、死ぬの前、今、その経験なくても想像しましょう。なぜなら我々時々例えば病院に入ったこともあります、皆さん。で、例えば、とても状態がターミナリル、多分すぐ亡くなるの可能性あります。その種類、自分の知り合い人、何が、親戚、の状態を見たこと絶対ありますと思いますね。その状態をちょっと想像してください。いつも死ぬの前の状態ですか？前の状態？一つは、これとても、これ一般的な状態。病気ですね。もし突然亡くなりますと分からない。突然、例えば死ぬ、例えば、寝るとき、寝ている間、もし分からない、時々、ハート、心臓、突然ストップしますと、もう亡くなる。ですけれども、これ、そのケースありますけれども、ですから他のケース、例えば、大きな病気で、ゆっくり体は、だんだん、ですね。これ弱くなって大変になって、でそれから治療でも何も結果は出てない。それで何ですか、とてそろそろ死にます。
そのイメージが出ます。その時一つは病気ですね。一つ病気なんですが、病気で痛い、ね、体とても痛い。それも大きな可能性ありますでしょ。例えば、がんといろいろですね。とってもとても体、ね、痛いのところあります。例えば、我慢するもできない。でそれぐらい一つは、大きな痛い、とても大変な痛い。その時心の状態ちょっと考えてください。体のその状態だったら、心いつもは向こうに向けませんか？痛いその感じ、痛いのフィーリングですね。そう、体が痛い、向けますでしょ？ですね。で体のその状態に心もそれに向けます。それで結果は何ですか？心も is full of。例えばね、心の中にもいっぱい痛い。ですね。痛いのイメージ出ます。心の中に。一つ。で、その時、神様の名前、イメージ、簡単ではないです。で、また考えてください。執着もあります。死にたくない。で時々若い人、ね、例えば80歳、90歳に亡くなりますと、あまりなぜ、これ、その考え方、もっとなる、ま、生きたい、死にたくない、その考え出なくても、もうちょっと若いの時、例えば60歳に、時も大きな病気で、本当に、死ぬの可能性ありますから、その時なんですか、心で死にたくないですけれども死にます。わかりますね、皆さん。それが何が、それアタッチメントライフ、ね、自分の体にね執着してますだけではなく、とても愛した人、家族のとても愛した人に執着もあるの可能性あります。それから自分のお金持ちだったら自分の富について執着もあります。そして一つは心の状態何ですか？一つはとても痛い。もう一つは何ですか？執着。もう一つ何ですか？fear。恐れ。死ぬ恐怖。それも出ます。なぜなら私は本当にいなくなります。です。それをとてもとても恐れています。だけではなく不安もあります。死んだ後、私の状態が何になります？わからない。と心はいっぱいです。みんな何ですか？その種類考えで心がいっぱい。何が心の中に一つ痛い。ね、それはイメージ。それから、もう一つなんですか？なぜなら、体と心は同一してますから。そして、体の痛いか、心の痛いになります。わかりますね？スラムクリスの違う。スラムクリスのケースの違う。スラムクリスは絶対離れてましたから、体と心。そう、体の癌ですけれども、心は神様のことを考えて、サマディに入っています。それが普通では絶対普通ではないですね。普通の人は何ですか？体と心を同一してますから、体の痛いが心の痛いになります。わかりますか、皆さん？それと心の中に痛いの考えいっぱい。それから執着の考え。それから恐れの考え。それから死ぬ恐怖ですね。恐れな。死ぬ恐怖の感。もう一つは心配。心の状態が、例えばそれ状態の心の状態それぐらいになりますと、神様の名前を思い出すは簡単ですか？簡単ではない。
今ちょっと我々わからない。今と今、皆さん元気ですから、ね、話聞いてます。私も話してます。あなたは聞いてます。ね。で、その状態のイメージが本当は難しいです。ですけれども、大体その状態ではないですか？その状態に入りますと、神様の名前は出るの可能性はとても少ないです。そして、バガヴァッド・ギーターの中にスラム・シュ・クリシュナの存在ですから、その時、死ぬ前の考えの影響で来世は出ますから、それも関係もあります。ね。で、例えば、さっき、バロットとシカの話ありました。ね。そして、その時、もし神様のことを思い出すことができれば、神様は、ね、恩寵で絶対、来世が、これ何ですか、いい、とても高い命で生まれる可能性があります。だけではなく、下脱の可能性もあります。だけではなく、神様と、亡くなったとずっと神様と一緒に住んでる、それの可能性があります。ですけれども、その時神様の名前を思い出すことできるはできない。それがポイントです。ですね。それのために、シュ・クリシュナの助言は何ですか？で、タスマッサルベーシュ・カーレーシュ・マーモヌスモロ。ありますね。皆さん見ました？ね。八章の七節。何がパスライン、ギター見てください。タスマッ、そして、サルベーシュ・カーレーシュ。いつも、マーモヌスモロ。私のことを思い出してください。助言？次ですね。次の中に、次の、これ、発祥の八節も同じ。オビアーソヨガ。オビアーソヨガも例えば実践ですね。オビアーソヨガ。その何がオビアーソヨガ？どのように神様のいつも思い出します。一つの方がジャポです。ね。そして、ジョポのその時いっぱい前から、ずっと前から、毎日、ずっと我々実践します。例えば何ですか？神様の名前を唱える習慣。唱える習慣。これがポイントです。神様の名前を唱える習慣があれば、死ぬ時も神様のことを思い出します。皆さん、メモ書いたほうがいい。メモしたほうがいい。それのためにジョポムの関係あります。ジョポムのこれは方法です。おいと、もう一回言います。神様の名前を唱える習慣があれば、神様の名前を唱える習慣があれば、ハビットですね。名前を唱える習慣、ハビットがあれば、死ぬ時も神様のことを思い出します。In English it's called by the sheer force of habit. If we practice doing yapa, if we practice doing yapa at other times, then by the sheer force of practicing yapa,We shall remember the name of God before death. A sheer force of practicing the repetition of the name of God. The sheer force. Shivani, you understand my point? Huh? This is the sheer force of habit. Nah? This is the habit. So by this habit, then this is the sheer force of habit of repeating the name of God, we shall remember the name of God before death because it's very, very important time. 死ぬ前の時間がとてもとても大事な時間ですから。So some clever people may think, okay, just 今
何も神様のこと考えないで、死ぬ前神様のことを一回唱えますと、自分ではないですか？無理です。できません。どうしてできません？前説明しました。それのために皆さんは、これを理解してくださいね。これ、ジャパンのもう一つの結果はそうです。三田村さん、大丈夫ですか、ね、死ぬ前。死ぬ前、神様の名前唱える。どのようにできる？その時とてもとてもいろいろ大変な状態に入っても、神様のことは思い出します。どうしてそれの何が、これ、条件は何ですか？もし前から、毎日何回も神様のことを名前唱えれば、神様のことを思い出せば、その時、神様の名前は思い出します。それがもう一つとてもインポーテントですね。で、今は、今、これ終わりました。で、今は、プラクティス、実践ですね。で、それの前、ちょっといろいろ、布教の、もちろん我々ヒンズー教の、伝統でどのようにジャポンしますいますけれども、前、それの前、他の布教の伝統をちょっと我々は説明してほしい。これが面白いと思います、皆さん。その話。例えば、これ、二つポイントです。一つは何を唱えます他の布教の方。他の宗教の信者は何を唱えます？神様の名前。何がモントロを唱えます？もう一つ何回唱えます？毎日。ね、我々は言うのは毎日ですね。毎日何回。で最初は何を唱えます？と、イスラム教。考えてくださいね。イスラム教。イスラム教とは、唱えるとき、それのみんな宗教の伝統の中にジャパンがあります。ね、実践の、他いろいろ宗教の実践のとき、ジャパンのトラディション、神様の名前を繰り返しに唱えるのもあります。ジューズも使ってます。ジューズ。ね、ヒンズ教だけではなく、ヒンズ教徒だけではなく、他の宗教の中にあります。例えば、さっき言いましたね、イスラム教。イスラム教とは、皆さんは、アッラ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 、何回も唱える。それがモントです。もう一つは、これ、ソフィー・トラディションですね。ソフィーの中に一つは、方は、アン・アル・ハック。これを一つは、アラビア語。そういう意味は、I am that。私は、その存在です。その存在は何ですか？神様です。I am that。私はその存在です。普通のイスラム教のそのアイディア絶対ダメです。ですけれども、とても特別一つ方は生まれた聖者。その方はいつも An al-Haq。I am that, I am that, I am that。例えばその方に後でこれ殺しましたですね。So、they killed that person, その聖者を。その種類アイディア。ですけど、それ一つは、アンナルハク、アンナルハク、アンナルハク、I am that, I am that, それは。ですが、少ない。とても少ないんです。今、キスト教徒。昨日、ちょっと、リオについてちょっと話しました。で、リオの何が、これ、サジェッションで私は、ファーダル・ベリアットに私はちょっと相談しました。で、ファーダル・ベリアット一番何が自分も何が神父と、で、結構、スコラー、学者ですから、いろいろ知ってますね。で、これがとても面白い。だって、キスト教のね、伝統的で、例えば、モントあります。例えば、唱えます。例えば何ですか？一つは、Jesus, have mercy on me. Jesus, have mercy on me. Jesus, have mercy on me. 意味何ですか？ Yes,
あなたの恩寵を私に与えてください。ね、恩寵。私に与えてください。それがモントの意味です。もう一つモント。Jesus, Mary, Joseph, I give you my heart and my soul. Jesus, Mary, and Joseph, I give you my heart and my soul. これが繰り返し繰り返し。意味は何ですか？わかりますか？ジーサス。お母さんの名前メリー。お父さんの名前ジョセフ。とメリジーサス、メリー、and ジョセフ。あなたたちに私のハートと魂を捧げます。それが意味です。捧げます。もう一つは何ですか？アベーマリア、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 アベーマリア。意味何ですか？ヘイル・メリー。ヘイル・メリー。と、it means マリア様、万歳。In, as we say in our tradition, joy. So, Meri ki joy. Meri ki joy. Joy, you know, Sri Ramakrishna Dev ki joy, Holy Mother ki joy. So, it's a Meri ki joy. Maria Sama ki joy. Then, もう一つなんですか? Jesus だけ。それも Russian Christians。ロシアのみんなキリスト教徒はそれが好きです。なぜなら、言葉とても短くだったら、繰り返し繰り返し、ちょっと楽になりますから、それ向こうは、ジサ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 、例えばちょっと比べてください、ヒンズ教、ラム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 。それでずっとジサ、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 それを唱えています。で、ファーダー・ベリアットも一つコメントしました。今、結構、キリスト教の、ね、これ、実践に、ヒンズー教と仏教の、何が、インパクトは、だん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 結構出てます。わかりますね。キリスト教の実践に、これ、ヒンズー教と仏教の実践のインパクトはだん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 結構出てます。どこからそれを始めました？はじめはシャミ・ビベカノンドから、それもパダ・ベリア、そのことも言ってます。本当はシャミ・ビベカノンド、そのプロセスは始めました。その時からインパクトがだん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 結構出てます。OK、それは別のことですけれども。で、今は、例えば、ブッディズム。仏教。仏教のモントは何ですか？一つは、ブッダム、シャラナム、ガッチャーム。ブッダイズマイリフュージ。ね、私、ブッダは私の避難所です。ブッダム、シャラナム、ガッチャーミ。ブッダム、シャラナムもありますけれども、これがそれの中に一つは、ブッダム、シャラナム、ガッチャーミ、ダルマン、シャラナム、ガッチャーミ、サンガム、シャラナム、ガッチャーミ、それはモントです。それを繰り返し、繰り返し。ね。もう一つなんですが、ティベタン・ブッディズム。ティベット。オーム、マニパッドメ、ウン。オーム、マニパッドメ、ウン。オーム、マニパッドメ、ウン。ね、ティベットの仏教。ね。その伝統があります。オーム・マニパッドメ・ホーム。あ、日本で何があります？日本で何？ナモアミダブッダス、ナモアミダブッダス、ナモアミダブッダス、ナモ。ありませんか？ありますか？知ってますか？ナモアミダブッダス、ナモアミダブッダス。
だから他の例はありますけど、長いですね、問題ありますね。長い文字なんですか、信号なんですか。いつも教会の祭壇の仏教の何がありますその仏教の、ね、文字は、ね、般若心経。ええ何言って、もう一回言ってください。般若心経ではないですか。それはあります。しかも長いですね。それぐらい長い、一回お寺に入って一回ですけれども、何回も何回、繰り返し繰り返しの時はあまりちょっと便利ではないですね。そのためみんな短い、言葉は短い方が楽です。何回も何回も。そしていつもジャパはモントラは短いです。でそれが密教は、これ仏教のですね、もうありますけれども、ただキリスト教徒もあります。ただベリアルのいいことはいっぱいいっぱいありますけれども、ちょっとサンプルみたい。礼は私は先ますね。アベマリア。ジーサーさん、マルシオン・ミー、マルシオン・アース。両方 OK です。でそれはありますけど、ね、もちろんいろいろあります。で仏教の中にいろいろある可能性あります。で今、ヒンズキヨ。ヒンズキヨもいっぱい、いっぱいいっぱいいっぱいです。例えば、ギャノヨギのジョップ何をしますか、ギャノヨギ。でいつもジョップはこれ僕とのボクティヨガの一つやり方イメージありますけれども、ギャノヨガのギャノヨギもジョップしてます。ギャノヨギ何をジョップしてますか、知ってる。ギャノヨギは何のモントラをジョップしてます。どなたでも大丈夫、アンミュートして言ってください。アハンブランマースミー。アハンブランマースミー。お、すごいですね。OK。で、それから、もう何ありますか？ソーハン。ソーハン。まあ、皆さんね、今いっぱい勉強してますね。もう一つは？タットマシー。トットムシーは、トットムシーはありますけれども、ね、それから向こうで、あなたはそれです。それが、グルーは、これ自分の弟子に言ってます。あなたはブランマンですね。で自分のためにあまりそんなに使わない。で、もう一つ何ですか？オームだけ。オームだけ。なぜオームはブランマンの何が音のシンボルですから。オームとブランマン一緒です。ね、オームとブランマン一緒。バガヴァギータの中に、オーミッテイカクシャランブラッマ、オーミッテイカクシャラブラッマ、ブラッマの一つ文字、ね、ブラッマのシンボル一つ文字は何ですか？それがオーミです。そして、ギャノヨギはそれはジョプしてます。オーモーモーモー、三つも。オーモーモーモー。でだけではなく、さっき見ました、アハンブラッマースミハン、アイアンブラッマン。アハンブラッマースミ、アイアンブラッマン。私はブラッマン、私はアハンブラッマースミハン、ブラッマースミハン、ブラッマースミ。でも一つは、ソアハン。あるものは私です、ね。ある存在が私。そう、ある存在はどなた？ブラッマンです。そう、サアハン、サブラッマン、アハン、私。さ、あはん、さ、あはん、そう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 はん。前言いましたね。あるサドゥは、ヒマラヤの森に、ね、瞑想してました。で、心の中に、何ですか、そうはん、そうはん、唱えてました。ある時、虎を着て、ね、そのサドゥにとって、食べるために、ね、食べるために取ってましたから、その時も、ね、これ、例えば、虎の何が、これ、口の中に、その人の、例えば頭入ってますけれど、その時も、その音を聞こえてました。何が、そうはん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 、ですね。それはギャノヨギのモントラです。バクティの
いっぱいいっぱいあります。例えば何ですか？シバ。シバのとても有名なマントラ何ですか？皆さん知ってる？何ですか？オムナマシバヤ。オムナマシバヤ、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 オムナマシバヤ。で、ビシュヌ。ビシュヌのとても有名な、これラマーヌジョはいつもはそのマントラを皆さんに教えてます。ラマーヌジョ。ビシュヌ、シュハーの、これ何がラマーヌジョ、ラマーヌジョチャリア。いつもそのマントラで皆さんにイニシエーションしています。そのマントラは何ですか？オム、ナモ、バゴバテ、バースデバーヨ。とても有名です。オム、ナモ、バゴバテ、バースデバーヨ。バスデバヤは、で、ボスデバの息子はクリシナです。バゴバテはバゴワン。オングナモ、バゴバテ、バースデバヤ。オングナモ、バゴバテ、バースデバヤ。オングナモ、バゴバテ、バースデバヤ。ですね。それから、ラムもちろんもあります。ラムが、オングラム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 。ね、オムクリシノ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 でいろいろあります。で、シチョイタンのデバ、もう一つのマントラ、何ですか？え？ハレイクリシノ、ハレイクリシノ、これはボシノ、ね、ベンガルボシノのために、ベンガルの、みんな、ボシノ、ビシノ、シューハーのために、シニアのために、シチョイタンのデバは、それいつも、これ、それを始めました。それ何ですか？ハレイクリシノ。ハレイクリシナ、ハレイクリシナ、知ってますね、皆さん。ハレイクリシナ、ハレイクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレイハレイ、ハレイラーム、ハレイラーム、ラーム、ラーム、ハレイハレイ、16 times ですね。ね、神様の名前、16回、その中にあります。数えてください。ハレイクリシナ、ハレイクリシナ、クリシナ、クリシナ、ハレハレ、8 times でしょ ?8。ハレラーム、ハレラーム、ラームラーム、ハレハレ。So 18 times。ね、クリシナ。Sorry, 16 times ね。8, 8, 16 times。16回。それがモントロです。This is one and 16 rounds. So there's no fixed round, so just continuous that round. と、ショルシャクショリ言ってます。それで、一つはあります。と、我々のために、スラムクリシナの、例えばモントラありますけれども、プスはラムクリシナ、ラムクリシナ、そのモントラの中にあります。ラムクリシナ、ラムクリシナ、ラムクリシナ、ラムクリシナですね。それから、何回、毎日何回、今、モントラを読みますけれども、何回唱えますか？イスラム教のトラディションで毎日5回、5 times、ナマージ。ですね、ナマージ。知ってますか皆さん、その言葉、ね、神様の祈り、ね、ナマージ言ってます。マラジャス、ウルドゥ。え That's Urdu. Urdu, what I said? ナマージ。But in the rest of the world, they say Salat, マラジ。Okay. So anyway, so this namaz also many people know. And so there may be other words. Anyway. I told it once to a Muslim friend, Maharaj. And he laughed. He said, oh, this is Indian word, not. It's not Indian only. It is the Indian subcontinent. Maybe so Pakistan, Bangladesh, India. So all they call this namaz. And what are the other word? Salat. Salat. Like salad, but with a T at the end. Okay, salat. Salat or salad? No, salat. S-A-S-A-L-A-T. Salat. So not salat. Okay, salat. Anyway, so this important point is this. How many times? 5 times. So 5 times. So what are the 5 times? Early morning. Sunrise の前。ね、これ太陽出る前、現れる前、それから after midday、お昼の少し後、それから afternoon、
夕方。それから、after sunset。sunset の後。で、もう一回、夜。と、あるとき、あるイスラム教の私知ってますね。これ、それ、その方も、インド人でした。そのインド人がムスリム、イスラム教徒でしたけれども、私は尋ねました。How can you 5回、あなたなぜ仕事ありますから、How can you pray 5 times? 5回。と、ちょっと難しいではないですか。なぜなら、電車で行ってます。仕事の場所のオフィスにとても忙しいですから。その時、その方行ってますか？で、時々、コンバインもできます。例えば、セカンドタイムはサードタイム。例えば、お昼の夕方、お昼の後と夕方の、これ、ナマージ、一緒にします。そのやり方もあります。ですけれども、普通ね、イスラム教の特徴ですね。この時間が出ますとね、ナマズの時間出ますと、場所がどこでも、例えば電車の中に、例えば飛行場の中にもケースあります。だって、その場所、例えば時々何か畑、例えばね、畑にも私は見たことあります。ね、私はこれ昔私は田舎に行くとき、道の両側が大きな畑ありますね。我々の、ね、田舎のうちに行くのか経験がある人知ってますね。で、その畑の中に例えば農夫がイスラム教徒結構いますですね。イスラム教徒の農夫。時間があの時、生の時、向こうで、畑に、自分のカーペットですね。だってタオルを広めて、それに座って、で、ナマズが始まります。とても印象的ですね。ね、ナマズの時間の時、何も気にしない。周りのどなた、今、どこの場所がどこ。で、それのために今皆さん知ってますね。その人のために特別なイスラム教徒のことを考えて、最近みんな飛行場の中にある部屋は作ってます。これ祈りのために部屋。で、ニューデリーの一つを飛行場の中に部屋あります。と、私は清宮でプレアルルーム。成田もありますでしょ？ね、プレアルルーム書いてます。祈りの部屋。と私はちょっと興味ありましたから私も入って、で誰でもいなかった。ですけど、後で見ました、イスラム教徒に聞いて向こうで祈ってました。So mainly for the Muslims, they made a room for prayer. それからそれがイスラム教徒のトラディションですね。でキリスト教のトラディション、so、それもちょっと昨日、ちょっとインターネットチェックしてました。それ一つ、いろいろ伝統ありますけれども、so、there are seven times, 7回。例えば、6 a.m. 朝6時。朝、それから9時。お昼12時。それから、その後3時。6時。夜9時、真夜中12時。これ3回、7回。本当は伝統。ですけれども、皆さんもちろん、これ本当は厳しい実践すると、例えばキリスチャン・モンクス、ね、キリスト教のお坊さん、まあ、モンクスですね。まあ、ジャスト、神父ではない。キリスチャン・モンクス、で、practice in this way。ね、7 times。これ仏教、これがの中に、これ本当は仏教の中に、これ、礼拝の時間ないですけど、瞑想の時間はほとんどは
その種類伝統あります。朝、お昼、6時、夜、夕方6時ぐらい、もっと 9時ぐらい、4回。ヒンズー教は、これ、瞑想の時間は4回ありますけれども、例えば、朝、お昼、夕方、真夜中。それ本当は瞑想のためにがとてもいい。ですから、ジャパンのために、でヒンズー教のちょっと特別は、瞑想の時、瞑想とジャパン一緒にします。仏教の特徴は、ある、例えば、これ、手話は、瞑想だけします。ジャパンしない。別の手話は、ジョプします。瞑想しない。ヒンズー教の特徴は、ジョープと瞑想を合わせます。わかりますね。例えば、禅。禅が瞑想します。禅の伝統の中に、モントを唱えるはあまりないんです。で他の手話の中に、モントを唱える。瞑想ない。でヒンズー教の特徴は、瞑想とジョープ一緒に してほしい。それが助言です。質問。例えば、クリシナの瞑想の時、クリシナの名前を唱えてください。唱えながら瞑想は瞑想しながら唱える。どっちでも。一緒、同じことです。その助言です。そうしますと、これが結果がもっと大きくなります。そのですね。でヒンズー教の考えで、例えば特別な時間はないんです。いつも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 はジャパンはできます。その関係で永遠の伴侶の中にシャミ・ブルマーナンデジーのいろいろ助言がありますから、時間が終わりましたから、次のクラスの時、シャミ・ブルマーナンデジーはこれジャパンについて何を助言しますか、それを我々はここから引用します。で、我々はどのように、我々は普通はどのように実践します。その話は次のクラスの時、我々は説明します。大丈夫ですか？え？ OK、ありがとうございました。次のクラスは結構、多分結構、来月ですね。今月はもうない。で、結構後でですから、今の話、皆さんちょっとゆっくりゆっくり、ね、これ見てください。ちょっと勉強してください。うん、とても大事なポイントですから、ね、実践のことを今言われ、みんなやってます。話してますから。オーム・ポールナマダ、ポールナミダム、ポールナーク、ポールナムダッチャテ、पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते ॐ शान्ति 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 हरिः ॐ तत्सत् श्रीरामकृष्णार्पणमस्तु Okay, 皆さんありがとうございました。お元気で。うん、モラチポナモラチ。ああ、ノシカ。いや、アピパジバルプラットのコリント。